のナイス川柳。悪いとこパパにと洗脳してる妻、お題いまいましい。とも子1967。記念写真顔を並べてくる小顔、お題いまいましい。夏船、いつまでも上手に書けぬひらがな、ぬ、お題いまいましい。夏船、人手不足嘆く会社で不採用、お題いまいましい。夏船、頼んだら舌打ち聞こえたマスク下、お題いまいましい。とも子1967。バイキング欲しい料理はすぐにから、お題いまいましい。まここちゃん、アイドルの棒読み演技そこがいい、お題ういういしい。まここちゃん、遊ぶのも疲れるんだよという夫、お題いまいましい。ローズ桜子さん、悪い菌だけは敏感俺の腸、お題いまいましい。コスモスパンダさん、高級なあなたの時計に一目惚れ、お題痛々しい。島風ヒューガさん、日々どこか痛いと騒ぐ我が夫、お題想像しい。アキソルさん、ハンドルを握るとゾーンに入る妻、お題異次元。とも子1967。節電に大いに貢献ホットフラッシュ、お題異次元。カエルさん、みなできることで褒められ年を知る、お題痛々しい。ノーさん、釣り線は取ったが商品取り忘れ、お題痛々しい。喜怒哀楽さん、空気吸い水飲むだけで太ってく、お題いまいましい。ローズ桜子さん、真夜中に健康器具のテレショップ、お題想像しい。ノーさん、夏休み初日で宿題全終わり、お題異次元。ハノさん、くす玉のようにオープンポテチ大、お題想像しい。花うららさん、床屋大愛犬俺のほぼ5倍、お題いまいましい。ゆりくさん、落花生くびれうらやむ我が妻よ、お題ウエスト。ハンカモノさん、ついにデビュー涙涙の花粉症、お題ういういしい。テラリュウさん、守護霊よいるならちょっと肩もんで、お題異次元。ピカラさん、腹に住むぷよぷよ連鎖で追い出したい、お題ぷよぷよ。キリキリマイよ、悲しくて泣いているのに腹が鳴る、お題いまいましい。テラリュウさん、夫婦って似ると言われて不快なり、お題いまいましい。大野みなみさん、近眼でフェイスシェーバー命がけ、お題フェイスシェーバー。ピカラさん、お隣の座席に鎮座するカバン、お題いまいましい。ドラマニアさん、